こんにちは。この動画ではウィンディ光のケーブルモデムと無線ルーターのリセット方法をご案内します。インターネットの調子が悪いと感じた時にリセットをすることで復旧する場合があります。早速始めましょう。こちらがウィンディ光のケーブルモデム、こちらが無線ルーターです。はじめにケーブルモデムの電源を抜きます。背面にある電源コードを抜きます。電源コードを抜くと全てのランプが消えます。次に無線ルーターの電源を抜きます。電源コードを抜いて全てのランプが消えるのを確認します。続いて一番初めに電源コードを抜いたケーブルモデムの電源を入れます。ケーブルモデムの電源コードをつなげます。上から3つ目までが緑色で点灯するのを待ちましょう。ケーブルモデムが立ち上がったので、無線ルーターの電源を入れます。起動するまで5分程度待ちましょう。無線ルーターの起動が終わったので、スマートフォンなどで接続を確認します。リセット方法のご案内は以上です。インターネットの調子が悪くなってしまったときは、今回のリセット方法を試していただくと復旧する場合がありますので、ぜひお試しください。その他機器のご不明な点は、ウィンディのフリーダイヤルまでお問い合わせください。さようなら。